スカベでキウイフルーツ1袋500円を買いました。全部で表と裏足して10個入ってます。これで500円っていうのは果樹栽培のところで買った直接だからすごく安いと思います。かなりお得だと思います。それと無人販売のところで大きな柑橘類ですけど、これは5個でこれ200円で買いました。これもかなりお得だと思います。春日部のちょっと内巻の方に行くとこういったのがあります。かなりお得なんで、春日部の内巻方面に行かれてはいかがでしょうか。梨園のとこで今キウイフルーツとかいろいろ作ってますんで、お得ですので行ってみてはいかがでしょうか。駅からは遠いんで行くのだったら車がいいかと思います。では失礼します。